美獣数え歌始まり始まり。一つ人より居眠り収穫、二つファイヤー燃えてるまたたび、三つ水なら任せろ急ぐ、四つ溶岩熱いぜ孫悟空、五ついつでも駆け足国王、六つ無理せず慌てず再現、七つ七不思空飛ぶ長命、八つやっぱりウィーダーぜ牛気、九つ古今と最強クラマ、とうとう揃った美獣の仲間、ちょいムズだけどいい名前、みんな立派な名前だね、みんな素敵な名前だね。お次は陣長力行くってばよ。一つひどい熊だよがら、二つふにゃんと猫なでゆぎと、三つ水影四代目のやぐら、四つ40年四ビート老子、五ついかついパワーのハン、